北条期、鴨の長名。行く川の流れは絶えずして、しかも元の水にあらず。淀みに浮かぶ歌方は、かつ消え、かつ結びて、久しくとどまりたる試しなし。世の中にある人と住みかと、また、 格のごとし。玉式の都のうちに、胸を並べ、苛を争える、高き屋敷人の住まいは、世々を経て尽きせぬものなれど、これをまことかと尋ねれば、昔ありし家は稀なり。あるいは、こぞ焼けて今年作れり。 あるいは大家滅びて小家となる。住む人もこれに同じ。ところも変わらず人も多かれど、いにしえし人は二三十人がうちにわずかに一人二人なり。明日に死し,し、夕べに生まるるならい,い、ただ 水の泡にぞ似たりける。知らず、生まれ死ぬる人、伊豆たより来たりて、伊豆たへか去る。また知らず、仮の宿り、他がためにか心を悩まし、何によりてか目を喜ばしむる。 その主と住みかと無情を争う様。いわば朝顔の梅雨に異ならず。あるいは梅雨落ちて花残れり。残るといえども朝日に枯れぬ。あるいは花しぼみて梅雨なお消えず。消えずといえども 夕べを待つことなし北条家鴨の長命我ものの心を知れりしより四十字余りの春秋を遅れる間に世の不思議を見ること ややたびたびになりぬ。印事暗厳三年四月二十八日かとよ。風激しく吹きて静かならざりしよ。犬の時ばかり、都の東南より火いできて、西北に至る。果てには主釈門、大国殿。 大学寮、民部省などまで移りて、一夜のうちに人海となりにき。本とは、樋口富野工事とかや、病人を宿せる仮屋より、入できたりけるとなぐ。吹き迷う風に、とかく移りゆくほどに、扇を広げたるがごとく末広になりぬ。 陶器家は煙にむにび、び、下きあたりはひたすら炎を地に吹きつけたり、空には灰を吹き立てたれば、火の光に鋭じてあまねくくれないなる中に、風に耐えず吹き切られたる炎、飛ぶがごとくして一日を超えつつ移りゆく。その中の人、 つし心あらんや。あるいは毛振りにむせびてたぶれ伏し。あるいは炎にまぐれてたちまちに死ぬ。あるいは身一つ、かろうじて逃るるも死罪を取りいずるに及ばず。七ん万んうさながら怪人となりにき。そのついえ、戦ばくぞ。 そのたび、苦行の家十六焼けたり、ましてその他は数え知るに及ばず、すべて都のうち三分が一に及べりとぞ、何女死ぬる者数十人、馬、牛の類、返済を知らず、人の営み、 皆愚かなる中にさしも危うき今日中の家を造るとて宝を費やし心を悩ますことは優れて味気なくぞハンベル北条旗 鴨の長名。また、自称四年渦木の頃、中見角峡谷のほどより、大きなる辻風起こりて、六条渡りまで吹き蹴ること半べりき。三四町を吹きまくる間に、こもれる家ども、大きなるも小さきも、一つとして破れざるはなし。 さながらひらにたうれたるものあり、けた柱ばかり残れるもあり、かどをふきはなして、しごちょうがほかにおき、またかきをふきはらいて、となりとひとつになせり、いわんやいえのうちのしざい、かずをつくしてそらにあり、ひはだふきいたのたぐい、ふゆのこの葉の 風に乱るるがごとし、塵を煙のごとく吹き立てれば、すべて目も見えず、おびただしく鳴りどよむほどに、物言う声も聞こえず、かの地獄の豪の風なりとも、かばかりにこそはとぞ覚える。家の存亡せるのみにあらず、これを取り繕う間に、 身を損ない、片わづける人、数も知らず。この風、羊の肩に移り行きて、多くの人の嘆きをなせり。辻風は常に吹くものなれど、かかることやある。ただごとにあらず、去るべきものの里しか、などぞ、疑い半べりし。 北条期、鴨の長明また、自称四年、水月の頃、にわかに都移り半べりき意と思いのほかなりし異なり。大方、この今日の初めを聞けることは、佐賀の天皇の御時、都と定まりにけるによりのち すでに四百余歳を経たり、異なるゆえなくて、たやすく改まるべくもあらねば、これを世の人安からず憂えあえる。まことに断りにも過ぎたり、されど、とかく誘拐なくて、帝よりじめ立てまつりて、大臣苦行、皆ことごとく移ろいたまいな。 世に使うるほどの人、誰か一人、故郷に残りおらん。つかさらいに思いをかけ、主君の影を頼むほどの人は、一日なりとも特移ろわんと励み、時を失い、世に余されて、ごするところなき者は、憂えながら止まりおり。軒を争いし人の住まい。 日を経つつ荒れゆく。家はこぼたれて淀川に浮かび、地は目の前に畑となる。人の心皆改まりて、ただ馬蔵をのみ重くす。牛車を用途する人なし。最南海の領所を願いて、東北の荘園を好まず。 その時、おのずからことのたよりありて、津の国の今の日に至れり、ところのありさまを見るに、そのちほど狭くて、上りを割るに足らず、北は山にそいて高く、南は海近くて下れり、波の音常にかまびしく、潮風ことに激し 大理は山の中なれば、かの木の丸殿も各やとなかなかよう変わりて、言うなる方も半べり。日々にこぼち、川も背に運び下す家、いずくに作れるにかあるらん。なおむなしき地は多く、作れる矢は少なし。故郷はすでに荒れて、 真とは未だならず。ありとしある人は皆浮雲の思いをなせり。元よりこのところに居る者は地を失いて憂う。今移れる人は土木のわずらいあることを嘆く。道のほとりを見れば車に乗るべきは馬に乗り、いかんほいなるべきは 多くひたたれ起きたり、都の手ぶり、たちまちに改まりて、ただひなびたるもののふに異ならず、世の乱るる随想と書きけるも知るく、日を経つつ、世の中浮き立ちて、人の心も収まらず、民の憂え、ついに村しからざりければ、 同じき年の冬、なおこの今日に帰りたまいにき。されど、小ぼち渡せりし家どもはいかになりにけるにか、ことごとく元のように死も作らず。伝え聞く。いにしえの賢き御には憐れみを持ちて国を治めたも。すなわち、 殿に蚊や吹きても、軒をだに整えず、煙の灯もしきを見たもう時は、限りある貢ぎ物をさえ許されき。これ、民を恵み、世を助けたもうによりてなり。今の世のありさま、昔になぞらえて知りぬべし。 北条期、鴨の長名。また、洋はの頃とか、久しくなりて、確かにも覚えず。ふたとせが間、世の中、けかつして、あさましきこと、はんべりき。あるいは、春、夏、ひでり。あるいは、秋、冬、大風、大水など、よからぬことども打ちつづきて。 五国ことごとくならず、むなしく春耕し、夏ううる営みありて、秋刈、り、冬を治むるぞめきはなし。これによりて、国々の民、あるいは地を捨てて境を入れ、あるいは家を忘れて山に住む。様々な恩祈り始まりて、 なべてならぬのりどもを行わるれと、さらにその印ししなし。今日の習い、何技につけても、源は田舎をこそ頼めるに、耐えてぼるものなければ、さのみやはみさおも作りあえん。んじわびつつ、さまざまのた宝物。はしよりすつるがごとくすれども、 さらに目見たつる人なし。たまたまうる者は小金を軽くし、泡を重くす。骨直道のほとりに多く、憂え悲しむ声、耳に見てり。前の年、格のごとくかろうじてくれぬ。くる年は立ち直るべきかと思うほどに、あまりさえ疫礼打ちそいて。 まさざまに後方なし。世の人皆いしぬれば、日を経つつ極まりゆく様、昇水の魚のたとえにかなえり。果てには傘打ちき、足引き包み、よろしき姿したる者、ひたすらに家ごとに恋りく。かくわびしれたる者ども、ありくかと見れば、すなわち倒れ不信。 ついひじのつら、道のほとりに、飢え死ぬる者の類、数も知らず。取りすつる技も知らねば、草木か世界に満ち満ちて、変わりゆく形ありさま。目も当てられぬこと多かり。岩や瓦などには、馬車の行き交う道だになし。怪しき静図山つも力尽きて、 滝木さえともしくなりゆけば、頼む刀き人は、自らが家をこぼちて、市に入れて売る。一人が持ちて入れたる値、一日が命にだに及ばずとぞ。怪しきことは、かかる滝木の中に、赤木、つき吐くなどところどころに見える木。 愛交わりけるを尋ねれば、すべき刀きもる古寺に至りて仏を盗み、うのものの愚を破り取りて割り砕けるなりけり。除惑瀬に死も生まれあいて、かかる心浮き技をな何未半べりし。また意図哀れなること半べりき。 さりがたきめ男持ちたる者は、その思いまさりて深きもの、必ず先立ちて死ぬ。そのゆえは、我が身は次にして、人をいたわしく思う間に、まれまれえたるものをも、彼に譲るによりてなり。されば、親子ある者は、定まれることにて、親ぞ先立ちける。 また母の命尽きたるを知らずしていとけなき子のなお血を吸いつつ伏せるなどもありけり。んなじに流行法院という人、隠しつつ数も知らず死ぬることを悲しみて、その神戸の見ゆるごとに額にアジをかきて縁を結ばしむる技をなんせられける。 人数を知らんとて、死後両月を数えたりければ、今日のうち、一条よりは南、九条よりは北、京国よりは西、朱社下よりは品菓子、道のほとりなる頭、すべて四万二千三百余りなんありける。言わんや、その前後に死ぬる者多く、 また、河原、白川、西の京、諸々の返事などを加えていわば、再現もあるべからず。いかに言わんや、七道諸国親。ストク徳院の御恩暗いの時、長生の頃とか、かかる試しありけりと聞けど、その世のありさまは知らず。 目の当たり、珍かなりし、異なり。鴨の長名、宝城記。また同じ頃かとよ。大内ふること半べりき。その様、世の常ならず。 山は崩れて川をうずみ、海は傾きて苦がちをたせり。土裂けて水湧きいで岩を割れて谷に丸び入り。渚ぎさこぐ船は波に漂い。道行く馬は足の立ち道を惑わす。都のほとりには在々所所、 どうじゃ透明一つとしてまたからず。あるいは崩れ、あるいは倒れぬ。ちり灰立ち上りて、盛りなる毛振りのごとし。地の動き、家の破るる音、いかずちに異ならず。矢の内におれば、たちまちにしげなんとす。走りいずれば、地割れ咲く。 跳ねなければ空をも飛ぶべからず、竜ならばや雲にも乗らん。恐れの中に恐るべかりけるはただないなりけりとこそ覚えハンベリかその中にある武者の一人子の六つ七つばかりにハンベリ氏がにわかに崩れ埋められて、 あと方なく平に打ち下がれて、二つの目など一寸ばかりずつ打ち出されたるを、部も抱えて声も惜しまず悲しみ相手半べりしこそ、哀れに悲しく見半べりしか。この悲しみには、たけき者も恥を忘れけりと覚えて、愛おしく、 断りかな、とぞはんべりし、ミハンベリシ。各、おびただしく降ることは、しばしにて闇にしかども、その名残、しばしは絶えず。世の常に驚くほどのない、二三十度降らぬ日はなし。十日、二十日、過ぎにしかば、ようよう窓になりて、あるいは四五度、二三度、 もしくは一日混ぜ二三日に一度など、大方その名残、三月ばかりやハンベリ剣。次第種の中に、水、火、風は、常に害をなせど、大地に至りては異なる変をなさず。昔、最高の頃とか、大内振り手。 東大寺の仏の見を落ちなど、意味じきことども半べりけれど、なおこの度にはしかずとぞ。すなわちは、人皆味気なきことを述べて、いささか心の濁りもうすらぐと見えしかと。月日重なり、年変しのちは、言葉にかけて言いずる。 人だに、なし。鴨の、町名、北条記。すべて世の中のありにくく。我が身と住みかとのはかなくあだなる様。また格のごとし。祝いわんやところにより、身の程に従いつつ、 心を悩ますことはあげて数うべからず。もし己神数ならずして、検問の傍らにおる者は深く喜ぶことあれども、大きに楽しむにあたわず。嘆きせちなる時も声をあげて泣くことなし。身体安からず、立ち位につけて恐れおののく様。 例えば、雀の鷹の巣に近づけるがごとし、もし貧しくして、止める家の隣に居る者は、朝夕すぼき姿を恥じて、へつらいつつ居でいる。祭祀倒木の羨める様を見るにも、父家の人のないがしろなる景色を聞くにも、心年々に動きて、時として安からず、 もし狭吉におれば、近く炎症あるとき、その際を逃るることなし。もし返事にあれば、大番患らい多く、盗賊の難甚ははだし。また勢いある者は、貪欲深く、特心なる者は、人に軽めらる。宝あれば、恐れ多く。 貧しければ恨み切なり。人を頼めばみ他のものなり。人を育めば心恩愛に伝わる。世に従えば身苦し。従わねば強せるに似たり。いずれのところを占めていかなる技をしてか、しばしも好みを宿し。 天らも心を休むべき「鴨の長命北条旗」「我が身父方の応募の家を伝えて久しくかのところに住む」「その後縁かけて身を衰え 忍ぶ方々、茂かりしかとついに後止むることを得ずして、みそじあまりにして、さらに我が心と一つのいおりを結ぶ。これをありしすまいに並ぶるに、十分が一なり。ただ、嫌ばかりを構えて、はかばかしく矢を作るに及ばず。わずかについじをつけりといえども、 角を立つるたずきなし、竹を柱として車を宿せり、雪降り、風吹くごとに危うからず死もあらず、ところ河原近ければ水の難も深く、白馬の恐れも騒がし、すべてあられぬよう念じ過ごしつつ、心を悩ませること、 三十四年なり、その間、折々の互い目に、おのずから短き運を悟りぬ。すなわち、磯地の春を迎えて家をいで、世を背けり、元より採しなければ捨てがたきよすがもなし。身に貫禄あらず、何につけてか衆をとどめん。 むなしく大原山の雲に伏して、また五日りの春秋をへにける。ここに無祖地の露消え方に及びて、さらに末はの宿りを結べることあり。いわば、旅人の一夜の宿を作り、おいたる蚕の繭を営むがごとし。これを中頃の住みかに並ぶれば、 また百分が一に及ばず。とかく言うほどに、弱いは年々に高く、住みかは折々にせばし、その家のありさま、世の常にも似ず。広さはわずかに方丈、高さは七百が内なり。ところを思い定めるがゆえに、地を占めて作らず。 土を組み、内覆いを吹きて、継ぎ目ごとに、掛け金をかけたり。もし、心にかなわぬことあらば、安く他へ打つ算がためなり。その改め作ること、幾ばくの煩いかある。住むところ、わずかに二両。車の力を報う他には、さらに、他の用途を、 「いらず」「鴨の町名北条記」「今日の山の奥に跡を隠して後品菓子に三尺余りのひ差しをさして芝折りくぶりよすがとす」「南に竹のすのこを敷き」 その西に赤棚を作り、北に寄せて、障子を隔てて、阿弥陀の画像を暗示し、そばに不言をかけ、前に法華経を置けり、品菓子の際に蕨のほどろを敷きて、夜の床とす、西南に竹の釣り棚を構えて、黒き川の籠、三号を置けり、 すなわち、和歌、還元王女、妖衆ごときの正物を入れたり、傍らに、古と美は、おのおの一丁を立つ。いわゆる、織ごと継ぎ美はこれなり。仮の庵のありよう、格のごとし。そのところの様をいわば、南に駆けいあり、岩を立てて水をためたり、 林のき近ければ、つまぎを拾うにともしからず。名を富山という。まさきのかずら、あとをうずめり。谷しげけれど、西晴れたり。観念のたより、なきにしもあらず。春は富士並みを見る。死雲のごとくして、裁縫に匂う。夏はほととぎすを聞く。 語らうごとに死での山地をちぎる。秋は日暮らしの声、耳に見てり。うつせみのよう悲しむかと聞こゆ。冬は雪をあわれぶ。つもりきゆるま在生にたとえつべし。もし念仏物うく、度胸豆ならぬ時は、自ら休み、自ら怠る。 妨ぐる人もなく、またはずべき人もなし。ことさらに無言をせざれども、一人おれば苦号を収めつべし。必ず近海を守ると死もなくとも、境外なければ何につけてか破らん。もし、後の白波に身を寄する明日には、岡野屋に行き交う船を眺めて、 万しゃみが風情を盗み、もし桂の風、葉を鳴らす夕べには、神陽の絵を思いやりて、元都督の行いを習う。もし余興あれば、しばしば松の響きに秋風楽をたぐえ、水の音に流線の曲を操る。芸はこれつたなけれども、人の耳を喜ばしめんとにはあらず。 一人調べ、一人いじて、自ら心を養うばかりなり。また、ふもとに一つの芝のよりあり。すなわちこの山りがおるところなり。かしこに小らはあり。時々来たりて愛とぶらう。もしつれ連れなるときは、これを友として湯行す。彼は実際。 こ無祖事その弱いことのほかなれど心を慰むることこれ同じあるいはつばなを抜き岩ワしを取りムカゴを盛りせりを積むあるいは裾輪の鯛に至りて落ちぼを拾いて穂組みを作るもし非うららかなれば峰によじ登りてはるかにふるさとの空を望み 小畑山、伏見の里、鳥羽恥ずかしを見る。招致は主なれなければ、心を慰むるに触りなし、歩みわずらいなく、心遠く至る時は、これより峰続き、墨山を越え、笠取りを過ぎて、岩間に詣で、あるいは石山を拝む。もしはまた、 合わずの腹を分けつつ、蝉歌の沖縄後を飛ぶらい、田中美川を渡りて、猿丸もうちぎみが墓を訪む。カエルさんには、檻につけつつ、桜を借り、もみじを求め、わらびを折り、好みを拾いて、かつは仏に立て祭り、かつは家ずとにす。もし、 よ静かなれば窓の月に故人を忍び猿の声に袖を潤す草むらの蛍は遠く牧の島のかがり火にまがい暁の雨はおのずから木の葉吹く嵐に似たり山鳥のほろほろと鳴くを聞きても父か母かと疑い峰の稼ぎの 近くなれたるにつけても世に遠ざかるほどを知る。あるいはまた渦火を書き起こして老いの寝覚めの友とす。恐ろしき山ならねどフクロウの声をあわれむにつけても山中の景気、檻につけて作ることなし。いわんや深く思い深く知らん人のためには これにしも限るべからず「鴨の長名北条紀」大方このところに住み始めし時はあからさまと思いしかども 今すでにいつとせをへたり。仮のよりもやや古里と,となりて、のきに口は深く、土井に苔むせり。おのずからことの頼りに都を聞けば、この山にこもりいてのち、やんごとなき人の隠れたまえるもあまた聞こい。ましてその数ならぬたぐい、尽くしてこれを知るべからず。 たびたびの炎症に滅びたる家、またいくそばくぞ。ただ仮のよりのみのどけくして恐れなし。ほどせばしといえども夜伏る床あり、昼いるざあり。一心を宿すに不足なし。強名は小さき貝を好む。これこと知れるによりてなり。 ミサゴは荒磯にいる。すなわち人を恐るるがゆえなり。我また格のごとし。事を知り、世を知れれば願わず、わしらず。ただ静かなるを望みとし、憂えなきを楽しみとす。すべて世の人の住みかを作るならい、必ずしも事のために説。あるいは祭し 剣俗のために作り、あるいは真実防有のために作る。あるいは主君、師匠及び財宝牛馬のためにさえこれを作る。我今、身のために結べり、人のために作らず。ゆえいかんとなれば、今の世の習い、この身のありさま、とのうべき人もなく、 頼むべきやっこもなし。たとい広く作れりとも、たれを宿し、たれをかすえん。それ、人の友とある者は、止めるを尊み、年ごろなるを先きとす。必ずしも情けあると、素直なるとおばあいせつ。ただ七畜かげつを友とせんにはしかじ。 人のやっこたるものは正罰は,なはだしく、恩惚つきを先きとす。さらにはぐくみあわれんと、安く静かなるとおば願わず。ただ、我が身をぬひとするにはしかず。いかがぬひとするならば、もしなすべきことあれば、すなわちおのがみを使う。 たゆからず死もあらねど、人を従え、人を帰り見るより安し。もし、ありくべきことあれば、自ら歩む。苦しといえども、馬、蔵、牛、車と、心を悩ますにはしかず。今、一心を分かちて、二つのよをなす。手のやっこ、足の乗り物。 よく我が心に叶えり、身心の苦しみを知れれば、苦しむ時は休めつ。豆なれば使う、使うとてもたびたびすぐさつ。物牛とても心を動かすことなし。いかに言わんや。常にありき、常に働くは養生なるべし。 なんぞいたずらに休みおらん。人を悩ます在合なり。いかが他の力をかるべき。衣食の類、また同じ。藤の衣、朝の襖、うるに従いて肌絵を隠し。のべのおはぎ、峰の好み、わずかに命を継ぐばかりなり。 人に交わらざれば、姿をはずる悔いもなし。勝てともしければ、おろそかなる法を甘くす。すべてかようの楽しみ。止める人に対して言うにはあらず。ただ我が身一つにとりて、<laughs> 昔と今となぞらうるばかりなり。 大方世を逃れ、身を捨てしより、恨みもなく、恐れもなし。命は天運に任せて惜しまず、厭わず。身をば不運になずらえて頼まず。まだしとせず。一語の楽しみは、うたたねの枕の上に極まり。生涯の望みは、折々の美形に、 残れり鴨の長命北条記それ三害はただ心一つなり心もし安からずは造名七珍もよしなく」 空殿朗閣も望みなし。今、寂しき住まい、一間のより、自らこれを愛す。おのずから都に出て、身の骨外となれることをはずといえども、帰りてここにおるときは、他の俗人にはすることを憐れむ。もし人、この言えることを疑わば、 おと鳥とのありさまを見よ。おは水にあかず。おにあらざればその心を知らず。鳥は林を願う。鳥にあらざればその心を知らず。環境の機微も同じ。すまずして、誰か悟らん。 鴨の町名、北条記。そもそも、一語の月影傾きて、予算の山の葉に近し、たちまちに三図の闇に向かわんとす。何の技をか囲たんとする。仏の教えたもう思うは、ことに触れて終身なかれとなり。 今草のいおりを愛するもとがとす。冠石に弱するも触りなるべし。いかがようなき楽しみを述べて、あたら時をすぐさん。静かなる暁、この断りを思い続けて、自ら心にといて曰く。世を逃れて山林に交わるは、 心を治めて道を行わんとなり、叱るを何時姿は商人にて、心は濁りにしめり、住みかはすなわち、常妙古事の後を汚せりといえども、保つところはわずかに首里判読が行いにだに及ばず。もしこれ、 貧仙の方の自ら悩ますかはたまた盲信の至りて強せるかその時心をさらにこたうることなし。ただ傍らに絶恨を雇いて、不祥の阿弥陀仏、両三弁を申して闇ぬ。時に 権略の二とせ、弥生の都ごもりごろ、門の連陰、富山の寄りにして、これを、記す。